회사에서 일을 하고 퇴근하는 주인공 세이. 그런데 갑자기 나타난 이상한 불빛. 알 수 없는 세계에 소환되었습니다. 그리고 옆에는 또 다른 소녀가 있었죠. 儀式はうまくいったようだな。 누군가가 문을 열고 나타나 주인공에게 걸어오는가 싶더니 お初にお目にかかる。あなたが聖女か。はい。 코노 방금이와 애니모아노 스폰서의提供でお送りします. 난데없이 소환된 것도 모자라 굴욕을 당한 주인공. 私は出て行きます。最後にもう少しだけ私の話を聞いてはいただけないでしょうか。 이 왕국에서 성녀가 필요한 상황을 듣게 되는 세이. その少しの間だけでもこの王宮で過ごされるというのはいかがでしょうか。わかりました。 2주가 지나고 왕국을 산책하는 도중 그곳에서 주드를 만나게 되는데요. 薬草そのものの効能やポーション化についての研究をしているんですよ。へえ。ご覧になりますか？研究所。いいんですか？ 주드와 함께 연구소를 구경하게 됩니다. 소장에게 연구원이 되고 싶냐는 질문을 받게 되고 なりたいです。研究員。 연구소에 들어가게 된 세이는 주드에게 교육을 받습니다. これが実物のポーション。外科にも内科にも使える万能薬だね。 포션 만드는 법을 배우는 세이. 魔力ってどうやって注ぐんですか？聖は魔法を使ったことないの？聖はまず魔力操作を学んだ方がいいね。俺の手から聖の手に魔力を流すから、まずはその流れを感じ取るんだ。 주드에게 마력을 받습니다. じゃあ早速作ってみようか。ポーション。さっき感じた流れを鍋の水に注ぐイメージ。 다음날 연구소에 나와 포션 만들기 연습을 하는데요. 5割増し？私の作ったものだけ効果が 1.5 倍になっているらしくて。 그리고 몇 달 후 1.5배의 포션을 만들고 있는 세이. 緊急事態だ。今ある回復系ポーションをかき集めろ。 도착해보니 마물의 습격으로 중상을 입은 환자가 넘쳐났습니다. 聖女様の高レベルの回復魔法、今こそ役に立っていただかないと。このようなひどい状況を聖女様にはお見せできないとおっしゃって。確かに彼女にこの惨状は辛すぎるかもしれない。上級ポーションは残ってないか。 심하게 다친 기사단장을 발견하는데 どうぞ。 세이의 포션을 먹고 회복되는 단장. 彼女の作るポーションは5割ほど効果が高くなっています。ではその原因は彼女が聖女だからか。いえ、今のところは。また何かあれば報告してもらいたい。 목숨을 구해준 기사단장을 만나게 된 세이. 第三騎士団の団長をやっているアルベルト・ホークだ。あの時はありがとう。君のおかげで助かった。セイ、上級ポーションの材料を欲しがってただろう？ちょっと南の森まで取りに行ってこい。 호크와 함께 약초 투벌에 나가게 되고 기사들을 위해 약초 스프를 끓여줍니다. ホーク様もどうぞ。薬草入り具沢山スープです。あ、うまい。なんで私隣に座ってるんだろう。ありがとう、セイ。先日の討伐の際、普段よりも戦闘能力の向上が見られたそうだ。特定の料理を食べることによって身体能力が向上することを突き止めた。お前がポーションを作る時に発動する5割増しの力が料理にもきっかり現れていたということだ。セイ、今後は緑に公の場で料理をしないように。こんなことが知れては大事だ。 약초에 대해 공부를 하러 왕궁 도서관에 온 세이. 애슐리를 만나게 되는데요. 難しい本をお読みなんですね。研究所の方かしら。はい。私エリザベス・アシュレイです。またお会いできたら嬉しいですわ。こちらこそまたお会いできたら。 그리고 도서관에서 나와 돌아가는 길. よければ乗せていこう。捕まって。大丈夫、ちゃんと支えているから。 호크의 품에 안겨 연구소로 돌아가게 되는 세이. それからというもの、団長さんはたびたび王宮からの帰りに送ってくれるようになったのだった。 도서관에서 자주 마주치고 친해진 두 사람. 性が綺麗になったのは化粧品だけが理由ではありませんわね。あの氷の騎士様の心を溶かした女性がいるって噂になってますのよ。何でも馬に二人乗りして王政を楽しんでらっしゃるとか。휴일에 호크와 함께 거리에 나간 세이. もしかしてこのまま話してくれないんですか？ 세이가 지나가는 행인과 부딪힐 뻔하자 ぶつかるよ。ありがとうございます。 그리고 액세서리 가게에 온 두 사람. 素敵。でもお値段はもっと素敵。何か気になるものでもあったか？いえ、
大丈夫です。 거리를 모두 둘러본 두 사람은 연구소로 돌아갑니다. よく眠っていた。寝顔見られちゃった。今日はありがとうございました。こちらこそ楽しかった。 호크는 세이에게 선물 상자를 건네주는데요. 세이가 눈여겨보던 헤어핀이었습니다. 美しい細工。ホーク様？なんで？使われている石がホーク様の瞳の色とそっくり。自分の瞳の色の贈り物を好きな女性にプレゼントすることはね、この国ではとても一般的な文化ですわ。 부여 마법을 익히기 위해 훈련하는 세이. 鑑定成功だ。次毒軽減の効果。はい。鑑定よし。次麻痺軽減と混乱軽減。これで最後だ。魔法攻撃無効、物理攻撃無効。 모두 성공합니다. 団長、ご来客です。ちょっとお菓子を作ったのでお裾分けに来ました。ありがとう。では私はこの辺で。これは？髪留めのお礼です。この前魔法付与を行う機会がありまして、核には魔法抵抗が上がる効果が付与されておりまして。 어김없이 휴일에 도서관을 간 세이입니다. 魔法に興味があるのかい？お私はジークフリート・スランタニアだ。あなたには息子が大変な失礼を働いたと聞いている。カイルのことだ。ってことはもしかしてこの人。王様！頭を上げてください。あのことはもう気にしてませんから。あなたはこの国でさまざまな功績を上げていると聞く。領土でも爵位でも。結構です。正式な謝罪はいずれ公の場でまた。 세이는 합동토벌로 다친 기사들의 병문안을 갑니다. 見舞いに来てくれたのか？生たちのおかげで命は助かったが、こればっかりはさすがにな。亡くなったもんを再生させるほどの生属性魔法、使える魔導士を探す方が大変だ。今日は来てくれてありがとな。最後に会えてよかったよ。騎士団辞めて故郷に帰るんだ。この腕じゃ騎士は続けられないからな。もし腕が治るとしたら治したいですか？ヒール。 엄청난 능력으로 사라진 발을 소생시키는데요. セイ、ありがとう。この部屋には同じような人ばかり。この部屋のみんな直しちゃいましょう。エリアヒール。 광범위 힐로 모두를 치료하는 데 성공합니다. 治ってる。俺もだ。傷が治ってる。今のは範囲回復か？所長、ホーク様。私は宮廷魔導士団師団長ユーリ・ドレフェスです。アルの兄さんだ。今日はあなたの鑑定をしたいと思います。鑑定。 하지만 아무런 반응이 일어나지 않죠. これはもしかして拒否してませんよ。あなたの魔力量が私よりも多いということになります。お前、そんなにすごいやつだったのか？仕方ありません。鑑定は諦めましょう。魔法を使っているところを見せてもらってもいいですか？ 힐을 보여주는 세이. これが。なるほど。ヒール。私や他の魔導士のヒールは対象が光るのみ。しかしあなたのヒールは加えて金色に輝く光の粒が舞っています。今日はご足労いただきありがとうございました。 점점 자신이 성녀일 것이 확실해지면서 부담을 갖게 됩니다. セイ殿は重要な国賓として遇する必要がある。早急にことを進めよ。 왕을 만나러 가기 위해 단장을 마친 세이. おはよう、セイ。おはようございます。君の護衛に来たんだ。え？今日も綺麗だと。 긴장하지 않도록 세이에게 용기를 주는 호크입니다. セイ殿はこちらに来てからさまざまな功績を上げていると聞く。希望するものはないだろうか？何かしら受け取らないとこの話は終わらなそうね。禁書庫の閲覧許可をいただけますでしょうか？私は魔法について学びたいと考えています。きちんと学ぶ機会をいただきたいのです。わかった。用意しよう。ありがとうございます。今日から魔法の講義を担当しますユーリ・ドレベスです。よろしくお願いします。 그렇게 드레베스와의 마법 수업을 시작하게 되는데요. 사교를 위한 댄스 수업을 받는 세이. すまない、まだ指導中だったか。これはフォーク様、ご機嫌麗しく。よろしければご一緒にいかがですか？では手を。はい。
호크 덕분에 제대로 댄스 연습을 하게 되네요. 本日の講義はここまでにしましょう。習い始めたのはこちらに来てからだと聞いたが、すごいな。社交シーズンが近いとかで先生が随分と急がれまして。セイ、君が参加するのであれば私にエスコートさせてほしい。そんな甘くささやくのは反則です。 애슐리와의 다가회에 초대된 세이. 애슐리는 세이에게 고민을 털어놓습니다. まさかその転入生っていうのがアイラちゃん？ 함께 소환되었던 아이라가 약혼자가 있는 남자들과 어울리는 것. もしかしてその男性陣の中にリズの婚約者もいたりする？カイル殿下ですわ。セイにも随分と不快な思いをさせたと伺っておりますわ。セイ、召喚の儀でのことを殿下に代わってお詫びいたします。 약혼자 카일 대신 세이에게 사과하는 착한 애슐리네요. これは私のおごりが招いた失態だ。何より聖女ではないとなったらアイラの居場所を私が奪ったのだ。ならば私が新たな居場所を作らねばなるまい。 그리고 애슐리는 직접 아이라를 찾아갑니다. カイル殿下の婚約者です。婚約者のいる殿方と親しくなさるのはよろしくありませんわ。あなたがよろしければ私と。何をしている？エリザベス、アイラに一体何の用だ？アイラのことは私が面倒を見る。 약혼자는 제쳐두고 아이라만 감싸는 카일. 한편 세이는 왕의 도움으로 금서고에 들어오게 되고 금서를 읽고 식물로 성수를 만들기 위해 연구하는 세이. 何か分かったことはあるのか？植物にも魔法の効果がありそうなことくらいでしょうか。植物には土属性と水属性魔法の多くが影響を与えることが分かっている。でもどうして生属性魔法を植物にかけようだなんて思ったんだ？それは 이 세계에 와서 도움을 받은 따뜻한 사람들을 떠올리는데 助けになりたい。 갑자기 나타난 금빛과 함께 식물의 성속성 마법이 걸리기 시작합니다. 신성한 약초들을 다량으로 만들어내게 되고 どうした？私にもさっぱり。今日王宮から使いが来た。今度の討伐に回復要員として参加してほしいそうだ。嫌じゃないと言えば嘘になりますけど、彼らを支援したいと思うんです。 토벌 당일 あそこは本当に危ないから。心配いらないよ。君のそばには私がいるから。髪飾り使ってくれているんだな。その髪飾りには魔法付与が施してある。何があっても君を守るようにと。 토벌을 진행하다 마물대를 만난 세이와 기사단. ダメだ、数が多すぎる。 호크의 선물이 세이를 구해주네요. 団長！ 그때 호크는 속수무책으로 마물에게 공격을 받고 있는데 모든 마물을 사라지게 만들고 어두웠던 숲을 돌려놓는 세이. 君がいなければ私たちは全滅していたかもしれない。その力が君を不安にさせることもあるだろう。けれどセイはセイだよ。 다음날 왕궁에서 소란스러운 소리가 들려 가보는데요. お前が先導してアイラを孤立させようとしている話を聞いているぞ。大方嫉妬のあまりにそういうことをしたのだろうが。嫉妬？婚約者がいる殿方が他の女性と常に一緒にいるというのを問題視されるのは当然でしょう。こちらの都合で呼び出した以上、彼女を害する者から守らなければならない。もう一人の方には何もされていらっしゃらないようですけど。あれは聖女ではないだろう。 세이를 발견하고 거침없이 다가오는 카일. 역시나 세이의 구원자 호크가 나타나 막아줍니다. 何を騒いでいる？聖女様に対し無礼を働くとは。父上たちが用意した偽物でありましょう。聖殿もその聖女召喚の儀で呼ばれたのだが、お前が聖女召喚の儀の統括としてアイラ殿を保護するというのは分かった。 방에 들어오자 당돌한 모습은 사라지고 사죄를 하는 카일. アイラミソノが聖女でないことはすでに周知の事実。ついては彼女を自由に彼女の思うようにさせてやっていただきたい。よかろう。彼女の意思を最大限尊重すると約束しよう。アシュレイ公爵令嬢にはその補佐を頼みたい。 애슐리는 카일의 속뜻을 모두 파악했습니다. 殿下が路悪的に振る舞えばその分だけ彼女はその被害者。表立って足ざまに言う者はいないでしょう。アイラを頼む。不器用な人。
마물 문제 해결을 돕기 위해 클라우스너령에 간 세이와 호크. よろしく頼む。明日からすぐに討伐を？いや、数日は周辺の調査が必要だ。そうだ。大事なことを忘れていた。そのローブ、よく似合っている。見惚れてしまうほどに美しい。ありがとうございます。ホーク様も。약에 대해 공부하기 위해 약사 코린나와 만나게 됩니다. 本日聖女様の魔力がどれほどのものか確認いたしました。当代の聖女であるのは間違いありません。王宮で薬草研究をしていた際、金色の魔力を見たとか。それは例の日記の。クスシ様の日記をお見せすれば、自ら祝福についても調べてくれるでしょう。彼女が我が領の頼みの綱だ。 코린나는 세이에게 일기를 전달해 주는데요. この地で制約の祖と呼ばれるクスシ様、その人の残した記録さ、聖にこそ読んでほしいね。 코린나에게 받은 일기를 읽어보는 세이. 金色が畑に満ちた。飢饉が収まって作物が育ち始めた。クスシ様って聖女だったのかな。金色の魔力、祝福。 조사를 하던 기사단이 다쳤다는 소식을 듣고 달려가는 세이. 幸い死者はいないが重傷者が多くてな。セイ！団長さん、団長さん。やだよ。お願い。 세이의 걱정과 달리 멀쩡히 일어서는 호크인데요. あれれ？てっきりホーク様が怪我してしまったものだと。聖に思われるのは悪い気はしないが。しかしどうしてこのタイミングで発動したのだろう。それ私も気になってました。 금빛 마력의 원인을 찾아내고 부끄러워 도망갑니다. 聖？聖女の力は愛の力だ。 주변 사람들의 이름을 불러보며 테스트를 해보는데 アイラちゃん、マリーさん、キシさん、ホーク様。 코린나와 함께 축복 실험을 해보는 세이. うまくいってなければ発芽することはないだろうから、あとは様子見だね。次はこいつだ。それが終わったらこいつ。 이때다 싶어서 잔뜩 시키네요. そろそろ本格的に討伐を開始しようと思う。すまない。回復魔法が使えるものは多くなくてな。いえ、もともとそのつもりでしたし、術の発動条件が非常に厄介だけど。少し顔が赤いようだが、具合でも。何でもありません。本当に？ 또 사람을 잔뜩 설레게 하는 호크입니다. 토벌을 하러 온 그들. 클라우너스의 용병 단장과 함께하게 됩니다. 本日はよろしくお願いいたします。 까다로운 마물인 슬라임을 마주하게 되는데요. ファイアランス！ 세이가 성녀의 능력을 발동시키지만 역부족이었습니다. 그런데 그때 나타나는 불기둥. セイさん、なんでアイラちゃんがここに？ご無沙汰しております。どうしてここにドレベス様が？ 도움을 주기 위해 왕도에서 온 드레베스와 이야기를 나눕니다. そういえば術の発動条件は何だったのですか？言いにくい内容ですか？ 또다시 모두 함께 토벌에 나가게 되는데 セイ！ まだです。ファイアランス。沼が見つかるまでは極力。 그때 나타난 거대 마물. この状況では撤退することもできない。突破しよう。総員特艦！ 드레베스는 성녀의 수를 발동시킬 것을 요구합니다. スライムは我々で対応します。セイ様は術の発動。急がないと。 안전하게 지켜준 호크 덕분에 성녀의 술 발동에 성공하죠. 마지막으로 땅을 축복하기 위해 마력을 사용하는 세이. 本当にできるのかな。君ならできるさ。これは興味深い。 마력 발동 원인을 눈치챈 것 같네요. 森が生き返りますように。 クラウスナーの森だ。 완벽히 숲을 살려내고 쓰러지고 마는데 相当疲れが溜まっていたんだな。自分の足で歩きた
たいです。 I see your face beyond the I want to tell you 왕국으로 돌아가는 날 聖女の魔力ってのはすごいもんだな。すごいのは魔力だけじゃないさ。聖女の魔力は愛なんだよ。またそう遠くないうちに討伐の要請が来るだろう。大丈夫ですよ。そうか。聖女の魔力は 클라우스너령에서 왕국으로 돌아오고 몇 달 후 마을은 거의 다 정화가 되고 연구소에서 연구하며 지내는 세이. 요즘 세이는 화장품을 만들고 있습니다. 新しい化粧品それも紹介で売る予定なのか？そうですかね。前回対応いただいた紹介の方とも相談した方が良さそうですね。そっちには俺から連絡を取っておくから。いつもありがとうございます。 세이가 오픈한 화장품 가게엔 손님이 넘쳐나고 세이가 그걸 구경하다가 마을에 온 김에 호크와 함께 둘러봅니다. 찻집으로가 외국에서 들여왔다는 음료를 주문하는데 コーヒーでございます。コーヒどうかしたか。ー？すみません。知ってる飲み物だったので驚いて。 고향의 커피를 이 세계에서도 먹게 되어 기뻐하네요. 그 이후 연구소에서도 커피를 내려주죠. 前の世界と同じものだったなんてすごい偶然だね。生の世界のものがこっちにもあるかもしれないってことか。だと嬉しいけどね。正直マックスで米は行きたい。お米なら稲は？いいね。 세이에게 외국에 가서 직접 찾아보면 어떻겠냐는 소장. 行ってみるか？モルゲンハーフェンに。 그렇게 모르겐하펜에 도착. 성녀인 거 안 들키려고 안경에 가발까지 씁니다. 아주 신나게 돌아다니시는 중 誰か回復魔法が使える魔導士はいないか？ 심하게 다친 사람이 있네요. セイ気持ちはわかるけどここで目立つのはまずい。そうですよね。 아쉬워하며 그냥 지나치려다가 すみません。非常用に持ち歩いているものですが、よろしければどうぞ。ありがとう。これは魔法が使えない私のせめてもの自己満足。あのポーションセイが作ったやつでしょ。十分まずいと思うんだけど。もらったものとかなんとかごまかせないかな。 밥 먹고 있는 세이를 누군가 찾아옵니다. 아까 그 배에서 마도사를 찾던 선장이네요. 改めて礼を言わせてほしい。ありがとう。ポーションの代金を支払わせていただけないだろうか。あれはもらい物でして、値段とかはちょっとわかんなくてですね。しかしそれでは本当に大丈夫ですので。 보상으로 창고에서 식료품을 가져가게 해주는 선장. 山椒、唐辛子、八角、コンコン、味噌、味噌ですか？ 그토록 찾던 쌀! 백미! 쌀이 최고다! 한편 왕국에서는 호크와 소장이 이야기 중입니다. お前はどうするんだ？ん？もたもたしてるとかっさらわれるぞ。お前が行動を起こさないのなら俺が動くか。変な輩がセイの婚約者候補に名乗りを上げる前に俺が名乗りを上げようかと思ってな。 그때 왕국으로 돌아온 세이가 두 사람을 불러내고 발견했던 쌀과 미소로 요리를 했네요. まさかこっちでも和食を食べられるなんて。米は私たちのソウルフードだもんね。 세이 덕분에 모두가 즐거운 만찬 타임을 갖습니다. もたもたしてるとかっさらわれるぞ。分かっているさ。 며칠 후 국왕의 연회가 있는 날, 왕국의 귀족들에게 세이를 정식으로 소개합니다. 聖女聖位高梨殿。高梨殿は討伐隊と共に方々を回り素晴らしい成果を上げておられる。我らが聖女に感謝を。ご苦労だった。舞踏会まで少し休むといい。とりあえず第一部完。 2부 무도회를 위해 드레스로 갈아입은 세이. 失礼いたします。どうぞ。ホーク様、今日はよろしくお願いいたします。ホーク様？あ、すまない。とても綺麗で。思わず見とれてしまった。 이런 플러팅 장인일세. 호크의 호의를 받아 무도회장에 들어가고 行こう。はい。 둘만의 댄스 타임. 엄청나게 긴장한 세이에게 セイ、私を見て。 사람 설레게 열심히 리드해주는 호크. 講義頑張っただけあってうまく踊れてたじゃないか。所長、一瞬わからなかった。 하? 뒷구르기 하면서 봐도 소장인데?
한 명과 추는 건 예의에 어긋난다 해서 소장과도 댄스 드레베스와도 댄스 무도회가 끝나고 이번엔 애슐리 아이라와의 다가회 타임. 聖はどなたのリードが一番でしたの？それはわかんない。 그리고 세이를 따로 부른 국왕. この度我が国は留学生を迎えることになってな。貿易相手国の王子です。王立アカデミーで学びつついくつかの研究所も視察したいと。聖のことですね。お前の持つ力は我が国の国家機密だ。聖女の詳細な能力を秘得するため留学生と聖殿の接触を控えたい。 연구소에 당분간 나가지 말아달라는 부탁에 생각을 좀 해보겠다고 하는 소장. ところで留学生はどちらの国の方なんですか？ザイデラという国だ。ザイデラ。ザイデラってモルゲンハーフェンであった船長さんたちの国じゃない？あの時渡したポーションがまさか。ポーションがどうした？ 국가 안전을 위해 세이는 연구소에 없는 게 낫겠다 판단하고는 聖の住居を王宮に移してそちらから研究所に通う。 왕자가 유학을 오는 날 아련식이 시작되고 天佑殿下ご来臨でございます。あれが天佑殿下。気のせいか。 4일이 지나고 오랜만에 연구소에 온 세이. 天佑殿下はどうだった？すごい真面目そうな人だったな。ポーションの材料もいろいろ知ってたよ。でもなんで天佑殿下が直々に。 세이가 있는 곳에 말도 없이 나타난 텐유 왕자. あなたもこちらの職員なのでしょうか？当研究所で研究員を務めております。聖と申します。先日こちらにお伺いした時にはお会いできませんでしたね。そちらの薬草はあなたが育てているものですか？この辺りには自生していないもののように見受けられます。一目見ただけで分かったの？薬草知識すごいな。 계속해서 약초에 대한 질문 폭격을 하는 텐유. 殿下、そろそろお時間です。そうか、また近いうちにじっくりとお話をお聞かせいただければ幸いです。 텐유가 떠나자 今日来るって聞いてた？聞いてない。 이 일을 알게 된 소장. 天佑殿下との接触の件だが王宮に報告したら凄まじい大問題になった。問題になったのは殿下の行動だ。つまり無断で潜り込んできたんだよ。やっぱり聖を目当てに？散歩をしていて迷い込んでしまったと本人は言っている。そろそろお時間ですって言われてたけど。 한편 텐유는 薬用植物研究所を初めて案内してもらった時のことだけどね。聖はどこだ？視察している間に数人の騎士が名を口にしていた。ここから分かることが3つある。聖という研究員は能力が高いこと、出勤日程が広く共有されるほど重要人物であること、その勤務体系は未だ周知が必要なほど直近に決まったこと、まるで私の訪問に合わせるようにね。彼女こそが鍵となる人物かもしれない。 오, 똑똑한데. 다음날 세이를 찾는 텐유. 本日は別の場所で働いています。 다음날도 先日と同じことを聞いて恐縮ですが、セイさんはいらっしゃいますか？申し訳ありません。別件がありまして。 그리고 또 그 다음날도 今日はあいにく。もう無理。来るたびこれ以上はごまかしきれないよ。仕方ないか。うん諦めよう。 도망다니기는 포기하고 텐유를 만나기로 합니다. こちらはすべて中級のポーションですか？基本的な制作工程はザイデラのものと変わらないようですね。 신나게 포션과 약초 이야기를 나누는 두 사람. ところでこの研究所では上級ポーションは作られないのですか？他では治せない状態以上を回復するような特別な力を持ったポーションなど。 자기는 아니고 만들 줄 아는 사람이 있다고 둘러대죠. 이거 친구 얘긴데 하면서 시작하면 100% 자기 이야기입니다. 실패 확률도 높다고 거짓말을 하는데 そうですか。 굉장히 실망스러워하는 텐유. 疲れた。殿下と話すのはむしろ楽しかったけど、嘘をつくのは心が痛むかな。でも天佑殿下、なんで聖にこだわってたんだろう。 도서관에서 생각 중인 세이에게 호크가 찾아옵니다. 来週からしばらく里帰りをすることになってね。出立前に君の顔が見たくて探していたんだ。 어허 또 습관성 플러팅일세. 이왕 온 김에 텐유 문제를 이야기하는 세이. ならばこういう作戦はどうだろう。 그리고 하루가 지나 텐유가 떠나는 날. 聖はいるか？また状態異常を回復するポーションを下ろしてくれないか？上級の他では作れないものだ。聖は腕利きの薬師につてがあっただろ。
작전에 성공한 듯하네요. 그 이야기를 들었다며 세이를 찾아온 텐유. 私にもセイさんがご存知のクスイ様をご紹介いただけないでしょうか。どうか他言無用でお願いできますか。徐々に体力が失われ手足が動かせなくなるという病をご存知でしょうか。私はそれに対応するポーションを探しています。その病にかかっているのは私の母なのです。 선장에게서 엄청난 포션을 받았다는 걸 전해 듣고는 유학까지 와서 약을 구하려고 했던 것이죠. 母の症状は徐々に進行しています。クスシ様に直接見ていただかないことには正確に対応するポーションは作れないでしょう。いっそ症状関係なく治せるポーションがあったらいいのに。例えば万能薬とでも言いますか。どうかクスシ様によろしくお伝えください。私にできることか。 세이는 소장에게 만능약에 대한 이야기를 전해줍니다. もし作れたとしてもその製法を殿下に提供していいかどうかは国王陛下の許可が必要だ。聖が研究すること自体は応援したいがな。ただ作るのに時間と場所は選べよ。はい。 하지만 연구에 난항을 겪는데요. すみません。ポーション作りなかなかうまくいかず、殿下がいらっしゃる間に成果を出したいとは思っているようです。実は母付きの従者より文が届きまして、どうも病状が思わしくないそうなのです。そばにいてあげた方が良いのかなと。 곧 떠날지도 모르는 텐유에게 부담감을 느끼는데 お、ホーク様？ 고향에 갔다 돌아온 호크가 선물을 줍니다. 蜂蜜ですか？領地の土産だ。蜂蜜を見るのはずいぶん久しぶりです。 한술 푹 떠서 차에 타먹네요. あれ、この香りリンゴですか？喉の調子が悪い時に飲まれるといいかもしれません。蜂蜜は万病に効くとも言われてますし、リンゴも1日1個食べると医者いらずっていう言葉があって、リンゴと蜂蜜を組み合わせてポーション。 호크의 선물 덕분에 만능약에 대한 힌트를 얻었습니다. 그리고 며칠 후 왕이 텐유를 부릅니다. 완성된 만능약을 건네주죠. こちらは貴殿に差し上げよう。投資とでも考えてくれ。私たちは貴殿と本当の友人になりたいのだ。ありがたく受け取らせていただきます。 만능약 과제 달성 후 다과회를 갖는 세이. 애슐리는 세이에게 새로운 문제가 있다고 하는데 婚約です。そろそろ真剣に考えなければいけないことですのよ。聖は人気がありますもの。ちょっと考えてみるね。 국왕의 마물토벌 보고회가 열리고 それもこれも聖女様のおかげですな。いよいよもって終わりが見えてきたな。今後のことを考えねばなるまい。聖殿の今後だ。 결혼 문제로 생각이 많아진 세이. まだ残ってたのか。なんかいろいろ考えてしまって。婚約のことか。まだ結婚する気にはならないか。少し戸惑ってしまうというか、わかんないですけど。納得いくまで考えたらいい。大事なのはお前の気持ちだ。なあ、それとあいつの気持ちも大事ではあるな。あいつって 호크지 누구여? 한편 호크의 고향에 검은 늪과 마물이 발견되고 これが聖殿の聖女として最後の仕事になるやもしれんな。 여기는 호크의 고향. 이 사람은 호크의 아빠이고 이 사람은 엄마입니다. 団長さんのご両親、謎に緊張してしまった。鉱山の中はとんでもないことになっています。最近では見たことのない魔物も出始めて、それがその生きていない魔物なんです。アンデッド。 일단 자기들한테 맡겨달라는 세이와 호크, 그리고 세이를 도우러 많은 사람들이 지원합니다. みんな聖には多かれ少なかれ世話になった連中だ。チャンスがあるうちに力になりたいのさ。 그날 밤 今回で終わりなんですか？沼の浄化、終わりという実感がないっていうか、始まりとか終わりとか全然イメージしてこなかったなって。そっか、終わりがあるんだってちょっと驚いちゃって。 할 일이 끝나는 게 시원섭섭한가 봅니다. 마물이 있는 곳을 찾아가는 그들. 待て、何か来ますね。グランドスピア。 다시 살아나 움직이는데요. 안 죽는데 어떻게 죽여요? 언데드 마물의 근원지를 찾기 위해 동굴로 옵니다. 何この匂い。私だけ？苦しいようなら少し下がって。聖は後方に。 머리를 먼저 댕강 자르고 바로 불태워야 언데드를 찐데드 시킬 수 있습니다. 臭いです。この先もずっとこうなのでしょうか？口元を覆えば少しは楽になるはずだ。ありがとうございます。ふむ。
皆さんかなり怪我もされているようですので、エリアヒールを使ってもいいですか？エリアヒール。 모두의 체력 원상복귀 중 그때 마무리의 괴성이 들려오는데 すごい数。すみません、少し実験させていただいてもよろしいでしょうか。私にも黒い沼を浄化できないか。 언데드 마물의 늪에 마법 실험을 해보는 드레베스. ダメだったみたいですね。 결국 세이의 힘을 빌립니다. 완전히 깨끗하게 정화된 늪. 싱겁게 끝났다며 아쉬워하는 드레베스와 다음 목적지를 향하는데 떨어진다. 그 높이에서 떨어졌는데 주인공 버프로 살아남은 세이. 역시 주인공이 최고입니다. 먼저 자기가 만든 포션 먹고 출구를 찾습니다. 호크 쪽도 세이를 찾으러 가죠. 風？どこか外に繋がっているのかも。セイ！ホーク様、ホーク様！セイ！ホーク様！ 눈물의 성봉. 無事で本当によかった。ご無事だったのですね。にしてもここはどこなんでしょう。 불길하게 보글거리는 물. 엄청나게 등장하는 것 같죠? アンデッドドラゴン。アイソール！ファイヤーランス！セイ様、術の準備を。リフレクション。 다칠까봐 걱정되어 집중이 되지 않는 세이에게 安心して必ず君を守る 플러팅 멘트 듣고 마력 대폭발. 호크의 고향의 모든 마무리 처리되고 온천을 즐기는 세이. 聖女業もこれで終わりか。これからどうなるんだろう。ズバリ婚約です。今はこのふわふわした感覚、もう少し味わっていたいっていうか、オートに戻ったら団長さんが暇な時に乗馬を教えてもらおう。サンドイッチでも作ってピクニックにしてもいいかも。ピクニックだけじゃなくて他にも何か。はあ、そっか、これが恋なんだ。 설마 지금 깨달은 건 아니지? 왕국으로 돌아온 세이. 우연한 기회로 드레베스와 연극을 보게 되죠. 그런 둘을 보고 수군대는 사람들. 소문이 다 나서 다음날 사격에는 그 이야기로 떠들썩합니다. 話とは何だ？最近広まっている噂の真偽だ。セイとドレベス殿の気にはしている。セイは劇場にも行くんだなと。セイが嫌がらないなら誘えばよかった。 세이를 완전히 믿고 있는 호크. 余計なおせっかいだとは思うが、そろそろ行動を起こした方がいいんじゃないか。お前自身の人生のためだ。待っているだけじゃダメなこともある。好きなものは自分で掴み取らなければいけない。彼女への思いは確かにここにある。それをどう伝えればいいのだろう。 일상으로 돌아와 드레베스에게 마법 수업을 받는 세이. 그런 세이가 있는 곳으로 호크가 마중 옵니다. 드레베스 신경 안 쓰인다더니 막상 실제로 보니 엄청 신경 쓰이나 보네요. 그래서인지 세이에게 데이트 신청을 하고 둘 다 잔뜩 차려입고 빛나는 꽃들이 가득한 곳으로 도착하죠. とても綺麗です。君と同じ景色を見たいんだ。これからもずっと。ゆっくりしていられなくなってしまった。君がとても魅力的で美しくて君が好きだ。私と結婚してほしい。 성녀의 마력 역대급 최고 발산. 드디어 둘의 사랑이 이루어졌습니다. 축하합니다.